お疲れちゃんです、ラットです。だけど今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はですねこちらのエリババミラーデッキでやっていきたいなと思います。久々にね、ミラーを使っていくんですけど、今ねもうエリババがとりあえず強すぎるというわけで、このね最強のエリババを、高回転でさらにはミラーして、たくさん出しまくれば勝てるんじゃねっていうね、誰もが思いつきそうな、戦術なんですけども、そちらをね今日やっていこうかなと思います。でこれがね思ってる以上に強いんですよ。そう、一回ねグラッチャで11勝無敗まで行って、そう11-0まで行って、うわこれ12勝余裕やんって思ってさ、ドヤ顔ツイートしようと思ったら、そっからね3連敗するっていうこともありつつとか、公式戦でね、なんか最近スターチャンピオンシップっていうね、アジアの地域だけの一応公式大会が今ね行われてて、そのね、試合でも僕これを使ってなんか勝ったりとか、意外とねなんかネタすごいネタ感強めなんですけど、思った以上にね強いです。それがさあ、そんだけでね、公式戦でね、何こんなデッキ使ったんやってね、感じなんですけど、このデッキ使った時は勝ちましたね。このデッキ使った時は勝って、BO3 だったんですけど、このデッキを使って1本取ってから、真面目デッキを2回使って2連敗して、破れるっていうね、こともありました。楽しかったんでね、全然いいんですけども、そういったところで、結構ね、強いです。対空がねもうロケット押し全任せっていうねデッキなので、ラバというよりかは、バルーンがね若干きついかなぐらいで、あと陸受けがねめちゃくちゃ多いデッキ、なんか結構昔のデッキがきついですね。なんか最近のデッキってマジでほぼエリババなので、なんかエリババ対決は結構ねエリババの受けもあるし、こっちの方がエリババいっぱい出せるから、エリババ対決自体は別にそこまでね弱くはないんですよ。なんならね環境のもう三重石とかゴレとか、もうその辺には余裕で勝てちゃう、ぐらいの力がね、このデッキにあります。さあ、とりあえずエリババミラーやりたいなーと思ってたんですけど、よし、エリババミラーやって、このね、間ぐらいにできるだけスケとか挟んでね、このエリババをね、延命したいですね。あとさっきスケルトン部隊がいたので、さあ、スケブにね、ウッドを打っていきたいんですけど、全然当たんねえな。で、これエリババね、このデッキの強み、エリババ何周もいけるんでね、はい行ってこーい。で、ロケホぐらい気持ち出してなんかしてもらってね、あとヒースピでスケブはどっち来るか分かんないな、右側来そうだななんて思いながらさ外していく。でエリババね、どんどん僕出せちゃうのでエリババ行ってこーいってやってると、相手はねコストが足んないで勝てちゃうっていう。マジで。やばい。いや、マジでやばいんですけど、本当にエリババがいれば、ホグジャイ、ゴブジャイ、ロイジャイ、ペッカ、基本的にはその陸関係、すべて一応止めれるので、エリポンいて、攻めてきてもエリババで守ってを繰り返せば、そう、無限にね、エリクサーポンプが立つわけで、本当にね、だからバルーン以外は基本的には勝てます。また昔のね、なんか 2.6 ホグとか、ボムタワーバルーンとか、結構ね、俺、すげえ昔のデッキというか、ちょっと環境のね、エリババとかとはずれたね、デッキは、アイゴレスキアイスピとか陸受け豊富で、結構大変なイメージがあります。結構きついですね。なんで、環境で来てくれると嬉しいなっていう思いがあります。そう、スケルトン部隊ですね。これはもう陸ね、もうエリババのことだけを考えて作られたデッキですね。さあ、ダクネン。ゴレかな?ゴレ、ダクネンスケアミのなんかクローンデッキとか見たと思うんですよ。で、ロケット押しヤナム打たれちゃうんでね。2周目欲しいですね、僕は。正直2周目欲しいけど、光栄を溶かすことで。エリババ?ナイス!さあ、後ろをね、やりに行くっていう。優秀すぎるエリババですね、こいつ。さあ。守っただけで、なんならね、ダメージもほぼ互角と。で、エリポン置いて、エリポンミラーしたいんでね、ちょっと、ヤナメとか使ってくれるかな。エリポンね、置きまくりたいと思います。いやー、
これ左置いたらなんか柳雨でちょっと削られるの嫌みたいになりますよね。さあ、リポンミラー。これあの相手マジ柳雨なので、ん？柳雨じゃねえか、トルネだったな。トルネボンバーか。あ、じゃあもうロケホーム層じゃないですか。知らんけど。さあ、で、まあ、エリババとヒースピと添えてあげれば、基本的にやっぱ何でも守れるイメージがありますね。まあ、ボンバーぐらいですかね、嫌なのは。さあ、で、ロケット奉仕出してあげて、よいしょ。これでね、まあ、基本的には大丈夫です。基本的には大丈夫。で、リポン置いて、よし。いや、もう一回リポン置いてもいいけどな、ぶっちゃけ。置きます。いやー、やりすぎ？怖えー、これ、もう守ります。もう僕守るしかないんでね。よし。さあ、頑張れ、エリババ。君たちはエリートではない。超天才の中の天才。よし。いけ。これでだって完封できますからね。いやー、で、なんならもう一回守れる。いやー、リポン置きすぎ、多分。こんなリポン絶対いらなかったっすね、僕。で、ちょっと攻めます。で、スケルトン部隊、ふっ。よし。走れ。からの、もう一回エリババいけるんですけど、一回防衛で出します。一回防衛出して、あ、守ってくるんだ。いや、攻めますって感じで、さ、二周目。さ、あのボンバーだけね、ちょっとやりたいですね。オッケーオッケー。相手がね、こう、防衛ゴルとかを使い始めてきたら、こっちのターンでね、あの、エリババ、僕、多いんでね。行ってこーい。さ、からの、行ってこーい。よし。あとはもうエリババに祈るだけなんでね、僕は。で、まあ、適当にスケーブ、この辺にね。いやー、ちょっと右と左、左隅っこに相手めっちゃ出しますね。さあ、今度、逆さん行ってこーいって言ってね。走らせて。このやっぱロケ砲もね、なかなかいい味を出してるんですよ。さらに、ね、今度こっちにね、行ってこーいって言ってね。無限にね、エリババで、まあ、最後はね、ウッドとかウッドミラーで、残りね、100、200ぐらいは削れるので、なんか本当にエリポン置きまくって後半にエリババ出しまくる、本当にどんな人でも考えつくデッキです、これは。はい、ちょっと思った以上に使えるので、ちょっと皆さんも使ってみてほしいですね。ぜひなんかツイッターでね、メンションとかしていただいて感想などお願いします。さ、純一郎さん、かっこいいな。さ、チーム暁ナルトですね。さあ、エリポン来まーす。で、大事なのは、このエリポンミラーができることですね。まあでも、初手エリポンミラーしちゃうと僕、守れなくなっちゃうんで。いや、これ豚、マジで邪魔だな。豚なんかそこそこに強いんですよね、マジで。さあ、このね、スピ系はね、豚にされないと思ったら豚にされちゃった。で、さっき今、ファイボ使ったので、いや、ハイボ使ったんすけど、なんか来てるんで、一回ね、ロケ砲から。来なかったら無視。で、エリポン来ます。よし。で、来たら、まあ、エリババまで貯めて、防衛でいいと思います。さあ、エリババで守ります。いや、これ強いんすよね。なんならこれ、逆サイエリババミラー説あるっすね。これだって今、コスト結構、なんだ。きつい。あー、ザッピー強えなー。ザッピーは、お、もう一枚咲いた。これは決まるんじゃないのか。もしや。あー、いいファイボだ。さあ、そこそこに防衛します。いて、豚がいて、あ、けど、折れてる。折れてます。で、860はね、マジで守れます。さあ、相手は、メガナイトエリババローフですね。そう、環境デッキです。セイボンいて、マジ、エリババいればマジで守れます。全部守れます。いや、コストが、いや、これ耐えれる。いや、耐えます。気合で。ウッドいらねえか。いやー、でけえ。さあ、ヒースピだけ添えてあげたいが、ロケット押しでちょっとね、右サイドも削りたいので、ちまちまね。これ LSP とちょっと LSP の方が良かった。いや、でも思ってる以上に削れちゃうんだよな、これが。エリババー、やばくないですか？殴りすぎじゃないですか、今。1100まで行ってますよ。ミリ残りで。
これあとエリババいればマジで完封できます。さからのファイボが来る。いや強え。やってエリポン、エリポンちょっと待って、エリポンいらんか。でもあのエリポンいらんすねこれもう。僕バカなんですぐエリポンいっちゃうんですよね。ちょっとあの端前でね止めつつ防衛します。これロケホンで多分ファイボをね打ちたいと思うんですけど、で打ったらもう一回ねあのエリババとロケホン来るんで、でウッドと最悪ねウッドミラーまでして守れます。さあオッケー、グッドゲーム。あのやばいんですよ、本当にやばい。まあ、なんだろう、クエイクデッキとかマジで今いないんですよ。まあエリババに腐るからかな。そう、まあクエイクホグぐらいはいるから、ほぼクエイクいないので、エリポンがね腐ることもマジでないんですよね今。だからエリポン3子とかも強かったり、なんかそんな環境です。なんか三周子とかエリポンデッキってやっぱエリクサーポンプ置いた瞬間に攻められてそれを守れなくてみたいなのがまあ基本なんですよ。だからロイジェイとかに負けたりとか、普通にねそうエリポンが最近なかったんですけど、エリババがねいることによってエリポン置いた瞬間にエリババあれば守れちゃうんですよね。そうだから今ねエリポンが使われてると思います。最低はエリババ、エリババホグですね。クエイコグかな。なんかロケホーコウモリのエリババホグがいるんですけど、サンガゴか。まあなんか回転早めなね感じですね。でゴブサンガゴだ、ゴブサンガゴを近畿道だ、うまい。さあオパンポジャパンさんですね。ゴブサンガゴか。いやなんかフリーズとかすげえありそうだよな。じゃあこれエリポン置きたいんですけどちょっと怖いっていう。マジエリポン置くときマジで怖いっすよね。これ一回で様子見ですね。ちょっとエリポン置きたいんですけど、ほんのちょっとだけ怖い。恐怖心がやばいっすね、今。あ、これはね、アドですね。アドです、アドです。いや、これはね、いいな。ロケ砲でホグ守れそうだしな。いや、フリーズか、クエイクか、どっちなんだい？ホグディーラー来た。一発だけ？二発？ああ、ザップですね。ということは。まあ、可能性あるとしたら、フリーズ？フリーズザップ型か、両方ないとか。まあ、とりあえず、行ってみたらわかるですね。さあ、これをあなたはどうやって守るんでしょうか。ああ、フリーズでしたね。いやー。フリーズちょっと厄介だけど、エリポン貯めれるともう僕のターンですね。さあフリーズが来るぞ。さあエリポン貯めるぞ。ホグフリでワンパンされそうだな、マジで。エリポン貯まるのはでかいですが、この序盤に受けたダメージをね僕は耐えれるかどうか。やっぱホグでフリーズされるだけだもんなこれ。いやコストは、うっ、いやいい、よく耐えた。ふっ、エリババエリババエリババそっちやね、いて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 。さあ、あと300耐えればいいもんな。300耐えればいいだけっしょ、余裕じゃね。どっからどう見て余裕って思ったんやろ俺。余裕じゃねえな全然。マジか。いやー俺のねエリババフルカウンターゲーミングがね始まるところだったんですけど、始まる前に終わっちゃいましたね。フリーズか、フリーズでエリババ止めれるのか。フリーズちょっとありっすね。これにフリーズ入れたくなってきちゃいましたね僕。まあ、いらないか。まあ、エリポンをねやっぱ貯めるのが大事だったので、序盤の方にねダメージを受けてしまうと逃げ切れないパターンがねさっきみたいにあるので気をつけたいですね。今回はマジアチャですね。マジアチャはもうねウッドミラーで処理できるんですよ。はい、一発目、二発目、マジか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 。いやゴブリンバレル来ると思う？今の思わないですよね。
マジアチャでしたもん。さあ、マジアチャボーリー。あ、これなんか、タワーの方に行かねえかな。俺、リバブ行って当たってね、岩に。さあ、ボーラーマジアチャ。枯渇でしたね。ミニペッカ付きの。だから、ウッドがすげえ欲しいな。なんか今回もフリーズとかワンチャンありそうな。ね。フリーズすごいありそう。で、なんかさっきの感じ、エリババはちょっときつそうだったんですよ。雰囲気ね。そう。だからこれでもう一回エリババ行くと、タワー折れる、とかないかな。スケブ？ギャング？うい、さあ、リババ刺さる。まあ、削れそうならね、序盤の間に、やば。バケモンだろ、今の。やばいっすよね。今、ボーラー瞬殺しましたよ。エリババレベル10。みんなね、いや、俺今グラチャレなのにマルチかよっていうね。マルチの感覚になっちゃいますよね。架空エリババが降ってくるっていう。強制架空エリババ。地獄すぎません？よし、ちょっと待って。よいしょ。さあ、これ、ウッドが？いやー、いいマジアチャだ。で、相手がね、マジ、ステルが降ってこないので、僕、無限エリポンやります。アウトロー。無限エリポン。無限エリポンして、耐えるだけ。耐えろ。ちょっとマジアチャミラー欲しいですね。回して。マジアチミラーじゃねえ。ウッドミラー。ふっ、痛い、痛い、行ってこーい。もう君たち、もっと仕事してこい。さっきからサボりすぎなんだよね。よし、よくやった。で、待って、コストが。俺ももうジジイやけんさ。エリクサーが漏れちまうんだ、最近。むし、行ってこい。働け。OK。よくやった。黄金に輝くエリババ。ってこれ、エリババ、金にしてるっけ？あれかな？ミラーのさ、エフェクト、スターパワーをフルにしてるから、あ、金にしてるんですね。そう、ミラーで出したユニットは全部ね、僕黄金に輝く、ユニットにできるんですよ。だからミラーさえね、スターパワー上げちまえば、全部のね、スターパワー振ったユニット出せるので、ミラー便利ですよ。スターポイントいらないんでね。マジ、よくコメント欄で、なんでラッツさんってスターポイント、使わないんですかって。もったいないですよってことすごい言われるんですけど、マジで別に振りたいユニットに振ってるだけって感じですね。なので別になんかそんなこだわりもないですし、余らせてます。ただだから戻せないじゃないですか。そう、スキンが若干変わって見た目がね、そう、戻せないから、なんか戻したくなった時に戻せないの嫌だしっていうので、まあ、お気に入りのキャラクターだけ、まあ、何体かに使ってるって感じですね。はい。もうね、この質問がもうね、いつも、人 YouTube に、人動画につき、1コメントくらいね、よく来るので、お答えしました。まあ、動画のちょっと後半だったんでね、また来そうですが。さあ、よろしく。ソーシャルディスタンス。さあ、ユーノは、スリマスケッティアか、ちょっと高回転目のメガナイトロイホグ。ボンビーノはわかりません。ボンビーノなんか2コスになって結構弱くなったっすよね。で、これちょっと他にユニット出して、あ、なんで、うっ、あー、いてー、グッドゲームはどっちのグッドゲームだ？イージーの方のグッドゲームか？さあ、とりあえず相手はエリクサーポンプに泣いているんでしょうね、これは。多分ですが、エリポンに泣いている気がします。いや、もう一回起きてえな、これ。よし。で、スケが回るんでね。よし。やべ。エリポン来すぎたかも。間に合え。ふっ。やばい、痛い、ボンボン。オッケー。いや、でけえ。よし、これタイトルでかいですね。あとはエリポン2個ぐらい置いてから戦おうかな。戦い始めるのちょっと遅めなんでね。いやー、ここでスキ出したらダメだな。エリポン受けねえわ。
よし、始まるぞ。地獄のエリポンタイムが。で、ザップでしたね、今回。へっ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 へ、エリポンまだ置いてやるぜ。けっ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 け、エリポンコレクショナー、ラッティン。俺、あれ、お前、サボんな。あー、これ、なんかラム来そうだからな、ちょっと怖いっすよね。エリポン来れば、エリポン、これロキオ無双じゃん。ちょっと待って、相手のロキオでも嫌だな。うん、待って、メガナイト見る。やば、ちょっとだけやば。さあ、ちょっとだけやばい。なんかイントネーションおかしい。待って、うん、なんか見えねえな。いや、よく耐えた。でもアイテクスは今結構コスト使わなかった。行ってこーい、行ってこーい。メガナイト降ってくるぞー、コストないぞー。行ってこーい。いや、バルキリーが強えぞー。ちょっと陸受け多くね、多くねみたいな。エリポン来まーす今置くのって。耐えれるんで、耐えれそうな時はエリポン置きましょう。皆さん、よいしょ、回復して。エリポンいて、エリポン来すぎか、もしかして。これやっぱでもエリポン置かないと勝てる試合もやっぱ勝てないんでね。エリポン置いてからがクラロワ。これロケットしダメ、君ダメ、できん。おばい、君できんって言ったじゃん。よし、ちょ、ロケホーミラーしちゃう。ん、なんか逆だな、俺の思ってたサイドと。あ、なんかロケホーがいっぱいいっぱいいる。ほっ、いや、待って、攻めれねえななんかさ、やばい、俺のエリアードがなくなってきた。エリポン困ったらエリポン置いてんだけどさ、やばいかな。待って、やばい、俺エリポン、あ、待って、やばい、エリポンがなきゃよかった。ちょっと相手の受けがうまいですね。めちゃくちゃ、めちゃくちゃいるじゃんっていうね。バルキリーボンバーね、なんか受けめっちゃ多いとちょっと大変になりますが、ちょっと勝ちたかったですねと、まあ、いう感じなんですが、結構おもろいデッキで、勝てるときめちゃくちゃね、綺麗に勝てておもろいので、エリポンって、エリポバは皆さんもぜひね、投げまくってください。はい、というわけで、よければチャンネル登録、高評価ね、コメントどうもよろしくお願いします。ではお疲れちゃんでした。またねー。